続いては私、尾形春奈です。高校1年生15歳、大阪府出身。特技はフィギュアスケートで、趣味は写真を撮ることです。そんな私ですが、みんなから見た春奈はどんなんですか？高校生っぽくない。ぽくない、ぽくない。中二に言われた。だって話し合うもんね、うん、茜と。最年少の茜ちん中1やねんけど、全然話があって。よく話すよね、2人で。そうそうそう、ね、みんな、まあ12期は全員精神年齢一緒なぐらいなんだけど。でも春奈ちゃんは特に。わあ、特に特に。なんかさ、年齢一人ずつ違うのにさ、同じって感じ。確かに同じって感じ。全然同い年といるのと全然変わらん会話をしてるから、うん、普通に、ね。とか春菜にダメ出しとか、ここだから言える、あ、何かはあります。うわ、怖い、はい、怖い、怖いよ。あのですね、はい、私のすいません、はい、携帯のカメラロールに写真が100枚ぐらい増えていて、はい、そんなに撮ってるの、はい、って思って、はい、見たんですね。そしたらもう全部100枚とも春菜ちゃんの変顔がバーって。ごめんなさい。しかも全部同じ顔じゃなくて、ちゃんとレパートリーもあって。だって全部同じ顔やったら面白くないから。そうだから、携帯があったらこう、誰の携帯でも自分の携帯でやったら容量がなくなるから。そう、私の容量が考え、全然私の携帯で変顔を撮ってくれるのはいいんだけど。いいんですか？いいんだけど。ありがとうございます。でも私の容量がなくなってしまうから、まあやってもいいんだけど、私が容量を増やせばいいってことだね。はい、だからなんか100枚ぐらいあるから。どんな変顔してた春菜？ビンタされた時の、あの顔が曲がった時のような。あ、そうだね。あの結構よく白目向いたりとか。そう、なんか昨日のダンスレッスンでなんか口大きくして笑って、はい、あ、大きく開けてね、笑って、それで首ふわーってフルフリがあって、口開けるとやりやすくなるけど、そう。で笑いながら、大きい口開けたら目も一緒上向いちゃうから、そう、でそれでいいよやってみてって言ったら白目向いてる。ほんまになんかいつもやりすぎちゃって白目が癖になってるかもしれへんし、白目向かなかったらうまかったよね。でも白目向かないでって言ったらちょっと硬くなっちゃって。やってみてやってみて、やってみよう、やってみようよ、今悲鳴が起きた。ホラーを見た時の感じになってる。目も、口を開けたら白目になっちゃう。いや怖い、今の本当放送事故だよ絶対。やばい、でもやばい、カメラもカメラがないから大丈夫。今のやつを白目向かないでやってみてができひんっていう。白目向かずに口が大きく開けれるように練習しないと、ね、はい、皆さんに白目を見られないように。そうやな、頑張りますって感じ。頑張って。すごい清純そうに見えるのに、こんなに変顔が。なんか第一印象と仲良くなってからのギャップが激しすぎてついていかれへんってよく言われんねんけど、ついていけてる？なんか本当にお嬢様だなと思ったのめっちゃ可愛くて、なんか今になってそんなイメージないもん。本当にひどい。そうだけど、でも面白いよね。面白い、やっぱり、すごい面白い。そう、話とかめっちゃうまい、突っ込むところも。ね、さりげなく突っ込むけどめっちゃ、ね、ボケも突っ込みも両方やるっていうのがすごいと思う。あ、そうなんや、うん、大阪人やからかな。すごいよ。そんな私でした。イエーイ。